トゥリア川は、スペイン東部を流れる川。グアダラビアル川とも呼ばれる。アラゴン州グアダラビアルに源を発し、バレンシアで地中海に注ぐ。10世紀以降呼ばれたグアダラビアルの名前は、白い川を意味する。テルエルで支流のアルファンブラ川が合流すると、川水が赤く濁ることで知られる。トゥリア川は、典型的な地中海の河川で、季節の移り変わりによる変化が大きい。 水源では小さな流れで、やがて渓谷を刻み、ヘアでアルバラシン付近までは天然マスの成長に適した水温と清潔さを保っている。テルエルでアルファンブラ川と合流する。支流であるアルファンブラ川は夏の干ばつ時期に水量が激減する。テルエルまではグアダラビアル川と呼ばれ、以後の下流はトゥリア川と呼ばれる。バレンシア県に入り、流域は トゥリア自然公園の中に入る。河口の都市であるバレンシアでは、トゥリア川による洪水が珍しくない。1957年10月14日のバレンシア大洪水では3700メートル、エスモの水が溢れ、バレンシア住民を混乱に陥れた。この出来事によりさらなる洪水を防ぐための事業が計画され、運河が建設された。バレンシア市の南に増水時期だけ放流される。 川床が建設され、本流は運河を通じて、ベガデバレンシア軍を流れることになった。バレンシア中心部にある古い川床は、トゥリア公園となって、余家、文化施設が整備された。公園内は、文化複合施設芸術科学都市となっている。ありがとうございます。